臭がつかない無臭だ無臭だ防虫カバーエステオロナミン C には頑張る君を応援する力がある。夢を叶えるには諦めちゃダメだ。何度でも立ち上がる君に元気をチャンスだ。さあ力の限り走り続けろ。ビタミン C、 ビタミン B、 着色料保存料ゼロ。元気はつらつオロナミン C、 ウェブもチェック。斉藤匠です。皆さんいかがお過ごしでしょうか。私は、外出しなくなってからひげを剃っていません。この特殊な期間をですね、これからもこのひげの長さで、記録していきたいと思います。あと少し以前より健康的な日々を送っている気がします。起床時間だったり食べるものだったり、後回しにしてきたもの、自分自身と向き合う時間を心なしか、与えてもらっている気もしています。しかしこの今回の新型コロナウイルスは事実世界中の多くの尊い命を奪い、今なお多くの感染者並びにその周りにいらっしゃる方たちを苦しめ続けています。さらにはその最前線で戦い続けてくださっている医療従事者の方たち、インフラにまつわる全ての職業の方たちのおかげで僕らのライフラインは保たれています。心から感謝尊敬いたします。我々と新型コロナウイルスとの戦いは長期戦になる可能性が大いにあります。こういった戦いの場合は相手の短所だけでなく長所を見定めることも大事だと思います。事実新型コロナウイルスは我々にこういった時間、振り返る時間、立ち止まる時間、家族との時間を与えてくれています。と同時に彼らの最大の脅威は人と人を引き離す、能力です。それに対して僕らはですね、こういったソーシャルメディア、オンラインを使って合わずともコミュニケーションを取れる、これは、コロナからしたら最大の脅威だと思います。そして僕らは、うつさない、うつらない意識を持って在宅をする、ステイホームをすること、これが長期戦戦う僕らの最大の武器になります。うつさない、うつらない、一緒に頑張っていきましょう。どうもメゾンメルカリへようこそ。ここの住人たちなんですけどね、なぜかメルカリとかいうものにハマってる人が多いんですよ。あ、売れた、売れてる売れてる、もう売れてるわ。変わってんなと思ってたんですけどね、実はもう日本の10人に1人がメルカリやってるんですって。ってことは意外と普通か。もっとみんなのフリマアプリへメルカリ。メルカリって送るとき住所バレるの不安じゃないですか。それがバーコードをコンビニでピッ、匿名で送れる。ほっとした。もっとみんなのフリマアプリへメルカリ。メルカリ。メルカリって出品するとき説明とか書くの大変じゃん。それがバーコードを読み取るだけで、はい完了。簡単やん。もっとみんなのフリマアプリへメルカリ。真っ赤なイチゴというだけでテンション上がっちゃう私です。イチゴイチゴしてる。ハーゲンダッツ。肌がなんだか物足りない時は化粧水の前にこれ。
炭酸入り泡で化粧水がより届く肌へ。エリクシールの導入美容液クリーミー泡タイプも誕生。誕生エリクシールの新洗顔。お風呂上がりってすぐスキンケアできない時もあるから、お風呂上がり乾燥を防いで潤い続く洗顔料エリクシール。ビール工場出来たてのあのうまさが忘れられない。ビールがうまい、この瞬間がたまらない。アサヒスーパードライ。キンキンに冷やしたビールってうまい。家でも氷点下のビールが楽しめるなんて最高だ。エクストラコールドタンブラー必ずもらえる。時代が移ろえば常識は変わる。その時変わるか変わらないか選ぶのは人だ。世界が身近になった今、テレビの当たり前が変わる。さあ新しい選択を、その手で。 U8F U7F デビュー。 Switch your sense, high sense。 私たちの友情はこんなピンチに負けたりしない。誰かのために生きないと人生はつまらないと知った。ゲームは感情でできている。今ならもらえる310連召喚無料。誰かのために生きないと人生はつまらないと知った。ゲームは感情でできている。 FFB 今ならもらえる。私たちの友情はこんなピンチに負けたりしない。ゲームは感情でできている。 FFB 今ならもらえる。ミゼプラチナム、いつでもご機嫌、ただよ理想の私ってわけにはいかなくて。わかったな。納得できません。もういい。もうやめやめ。いろいろあるけどミゼがいる。ミゼプラチナム、ミゼプラチナム。ほんの小さなことでも自分にとっては大問題だったりする。いいや忘れて。え、なんで。もういいよ。なんで。よし、いろいろあるけどミゼがいる。ユゼプラチナム。刺された、めちゃかゆい、むちゃ腫れた、助けてます。そんな時かゆみ腫れに速攻効く。うな史上最高処方うなエース、ピンポン。新しい幸せ素肌は多い日はサラサラサラー、少ない日はふわふわふわ。秘密はこの新シート。さらっと吸収、ふわっと柔らか。ふう、ずっと気持ちいい。生理中の繊細な素肌のために、幸せ素肌。夜用も。ロリエ。まるでららぽーとにいるようなショッピング体験をオンラインで。やった、それじゃん。エプロンした。ららぽーと公式通販サイト&モール、三井ショッピングパーク。ららぽーと。デート、さ、ならセットアップの方がいいんじゃん。え、私もそう思う。ずっとそう思ってたの。そうだよ、ずっとセット。見回し自在無敵セットアップ。
今日は健康イオンナノイー X のご紹介。何がいいか、水から生成、人に優しい、そして効果いろいろ、こちらの7つ。カビ、花粉、匂い、PM2.5、菌、ウイルス、アレル物質の抑制、そして美肌美髪効果。そんなナノイー X、 パナソニックのエアコンエオリアに入ってます。いろいろすごいナノイー X はパナソニック。パナソニックのエアコンエオリアはスマホとつながる無線 LAN 内蔵。何が便利か、例えば夏の帰宅途中、あ、エオリアから通知が、あー、リビングがすごく暑くなってるのね。お部屋が快適じゃないことをスマホに知らせてくれます。じゃあ先に冷房をつけておこうと、ピッ、帰る前からエアコンをつけておくことができます。スマホユーザーのあなたがエアコンを買うなら無線 LAN 内蔵のエオリア、おすすめ。パナソニック、パナソニックのエアコンエオリアはスマホとつながる無線 LAN 内蔵。何が便利か、例えばエアコンを切り忘れて家を出ても、あら、スマホに何か通知、あ、リビングも寝室も全部切り忘れてる。エオリアがあなたのスマホに切り忘れを知らせてくれます。じゃあ全部オフ、ピッ、外にいながら家中のエアコンをまとめて切ることができます。スマホユーザーのあなたがエアコンを買うなら無線 LAN 内蔵のエオリア、おすすめ。パナソニック、パナソニックのエアコンエオリアはスマホとつながる無線 LAN 内蔽。何が便利か、例えばリビングで、あ、子供部屋また切り忘れてる。気づいた時にスマホでピッ、そろそろ寝よっかな、あ、そうだ、先に寝室のエアコンつけとこうっと思い立ったらスマホでピッ、リビングにいながら別の部屋のエアコン操作ができます。スマホユーザーのあなたがエアコンを買うなら無線 LAN 内蔽のエオリア、おすすめ。パナソニック、ナノイー X でカビに強いエオリアは、そもそもカビが生えにくい。なぜか、それは中にあるこれ、熱交換器にポコリレスコーティング。熱交換器はこのフィンの塊、エオリアはこっちの面だけじゃなくこの細い断面までコーティング。だからこの複雑な構造の中も表面もカビの栄養源ホコリを弾く、これエオリアだけ。しかもこのホコリレスコーティング、なんと油も弾く。だからもし油分を含んだホコリがついても内部で自然発生する水でつるっと洗い流すことができる。その実力ご覧いただきましょう。福田さん、小出さん、よろしくお願いします。はい、こちら左コーティングあり、そして右はなし。福田さん、油をつけて。はい、どうしてこの油は赤いのかしら。よく見えるように赤く着色しています。なるほど。では小出さん、はい、ホコリをかけて、はい、もっとドバッと、はい、あら、来たならし。はい、 OK。 この油を含んだホコリが見事水をかけただけで落ちるか。では同時にやってみましょう。せーの、ない方は落ちない、コーティングある方はみるみる落ちる。すごい、ホコリレスコーティングでそもそもカビが生えにくい、さらにナノEXでカビを徹底抑制。カビに強いエアコンはエオリア、おすすめ。パナソニック、はあ、カルピスってなんで美味しいの。それはね、国産の生乳をこのタンクに入れると僕たち乳酸菌と私たち酵母の力で発酵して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 100年受け継がれるあの甘酸っぱい美味しさになるの。なんで知ってるの。それはね、 CM 長いことやってるから。発酵生まれの美味しさ、体にピース、カルピス、朝日飲料。あー、似合うなあ。マッサージチェア座らせたら日本一だな。いつもお疲れ様。朝日飲料。達成感。ブックライブ。もう本棚いっぱい？じゃあ電子書籍だ。
機能性インナーって黒ずみやすいよね。まあ洗剤にもよるけどね。で実験してみた。実験？黒ずんだ機能性インナーをアタックゼロで1回洗った2回洗った3ほっ白くなってる。そうこれがアタックゼロのすごいところ。機能性インナーにめっぽう強い。つまり長持ちする。もう黒ずまないインナー。機能性インナーよみがえる、ゼロ洗浄のアタックゼロ。買い替えなくていいんだ。素晴らしいんだ。地球に優しいんだ。あのさ、須田くん、なんで笑ってんの。うん、さっきカックンが黒ずまないんだとか言ってたじゃん。おあれどういうこと。なにバカにしてんの。してない、してないです。いやあれダジャレだよ、ダジャレ。あそれカックン渾身の。それはわかるんだけど、うん、なんでアタックゼロだと機能性インナーが黒ずまないの、うん、あーそこそこ知りたいインナー。知りたいインナー。あのさ、うん、アタックゼロには AC ヘックっていう成分が入ってるわけよ。だからその AC ヘックの働きによって、うん、そのアタックゼロで洗うたびに、うん、機能性インナーの繊維が汚れが落ちやすい繊維に変わってくるわけよ。洗うたびに。そうだから洗っていくたびに元の白さが蘇ってくるわけ。だからそれをつまり黒ずまないんだ。そう黒ずまないから長持ちすること。それをつまり地球に優しいんだ。そういうこと。なるほど、わかりやすいな。おどうした。調子乗っちゃってんな。調子乗っちゃっていいな。じゃあ3年間好きだった子に告白する感じ言って絶対使わないもんこの機能性インナーよみがえる、ゼロ洗浄のアタックゼロ。